皆さん、日本語上手くなりたいでしょ日本人に好きになってください皆さん、明けましておめでとうございますゆきです皆さんのおかげさまで YouTube では1万人登録者と Facebook では5万人フォロワーになりました本当にありがとうございます2024年は YouTube5 万 10万そうかなと思いますよろしくお願いしますそれでは早速ですが今日は3つのテーマで話していきたいと思います1つ目新キャラの紹介2番目これから何をしていくか3番目会話が確実に上手になる方法です1番目の新しいキャラクターの紹介からいきますね皆さんも知って てる通り私2022年からこちらのキャラでやっていきましたねキャラクター設定は猫でしたでも2024年からは新しいキャラクターでやっていきますまずこちらですはいキャラクター設定猫の設定は変わりはありませんただ私のキャラクターの猫は黒猫ですねだから黒い細長い 尻尾もついてます <laughs> えっと、ま、デザインね服のデザインとか髪型のデザインも全部変わりました私を表す色は一応オレンジになってますのでオレンジのハイライトも入れましたあと見てくださいこの可愛いヘアクリップもうとても可愛いのでもう私もすごく好きですねあとは服装なんですけど、ま、私外でもよく着るデザインの ううん、んにしていますどうですどでか皆さん好きにななってくれたかな <laughs> 好きだったら嬉しいんですがぜひコメントで、うん、キャラクターどうですかっていうのを書いてくれたら嬉しいですぶっちゃけ言うと私は今年 VTuber になるんです VTuber のモデルはねもうすでにできてますただ今はまだ見せられない状況なので まだ、まあ、見せられません多分1ヶ月後ぐらいは見せられると思いますその時はちゃんとデビューともしますので後ほどお知らせをお待ちくださいはいこれからはね今のキャラクターでいろいろやっていきたいと思いますので楽しみにしてくださいじゃあ2番目のこれから何をしていくかっていう話なんですね昔からはずっとポッドキャストやっていきました それは変わりありません。これからもポッドキャストやっていきます。ただ、前はちょっと勉強的で、うん、アニメの話とか、まあ好きな話とかしてたんですけれども、これからはちょっと面白くなるように、大人の話とか、やばい話とか、もうやるかもしれないので、まあいろいろやりますね。勉強向け、100%勉強向けではなくなる。 かなと思いますあとはラジオラジオ番組みたいな感じもやっていきたいと思いますそちらは主に私が好きなことを楽しくお話しするうプログラムという感じですねあとはもちろん皆さんからもらった手紙を読んで返事するっていう感じでもうラジオをすることもあります あとは私ゲームがすごく好きなので、まあ、ポッドキャストなら普通にはい会話をするんですけどももうゲーム動画はゲームしながら会話するそこからまあちゃんと動画を作るっていう感じなんですね今私1本やってますけど日本人とねどういう感じだっていうと企画を私から準備して日本人と会話しながらその企画をやるっていうあの動画ですね それも後ほど出ててきますので楽ししみにしてくださいあとは歌ってみた動画最近ある人の影響で歌すごく興味になっててもっと上手くなりたいなっていう感じで、まあ、練習はちゃ,ん、うん、ちゃんとしてるとは言えませんけど前よりは少し上手になったと思います。 あと専門学校行くときにもっと勉強できると思いますので歌ってみた動画も載せたりすると思います。あ専門学校はイラストレーションの,あの専門を勉強するんですけどその学校は、まあ、音楽やっている学校と一緒にやっている学校なので多分できたら歌の授業とかも受けると思います。 まあそれもこれからどうなるかはああの確実にはまだ言えないんですけど、まあ、そんな考えはありますよっていう話です。あとはブログ。私も日本について1年になりましたね。1年と2ヶ月ですね。でもなんでブログやってないなっていう <laughs>。せっかく来てるのになんでやらないなっていう自分もたまに思ったりします。 でもね、あの、ブログ撮るのもカ,カメラとか編集時間とかもいろいろ必要なので、とにかく時間がなくてやれなかったんですね。でも、2024年は頑張りたいなと思ってやる予定はあります。うん、すごく珍しいかもしれないんですけど、まあやる課題はありますの、ね、で、絶対やると思います <laughs>。はい、ということで、ポッドキャスト、ラジオ、ゲーム動画、 歌ってみた方がブログっていうのをいろいろやっていきたいと思いますじゃあ3番目の,あの会話を確実に上手くななれる方法なんですねこれも毎回言ってますが一番大事なのはたたくくささんん聞いてたくさん練習するこ,とですこれは日本語だけじゃなくて他の言語韓国語でもそうやし英語でもそうやしどんな言語でも同じです。 とにかくその言語にもう全てを捧げる <laughs>。大げさやな。えっ、ー、と私の場合はねミ、ま、ャンマーにいた時もすごくアニメが好きで毎日ぐらいアニメ見てました。もうすごくオタクで声優も好きだから花稲好きさんの動画とか。 もうゲームの動画なんですけどねあの村瀬歩さんと石川海斗さん,なんか声優さんたちのラジオ番組もたくさん聞きました一日24時間あればもう10時は寝るとしよう残り14時間の中10時ぐらいはもう日本の動画しか聞いてなかったんですねあとゲームも好きで VTuber ーーとかもすごく見るし配信者うん2時3時 日本の、まあ、配信とかもずっと見てたからずっと見てて聞いててなんとなく日本人日本の文化をつかむことができたんですね日常会話にどんな会話をするかっていうのはなんとなく分かっていました、まあ、その後はね友達とたくさん喋ったことですね それもあのいつの間にかにアニメが好きで日本の動画ばっかり見てたから自分の環境も日本語を勉強している人ばかりできたんですだからずっと喋ってたし前はすごく発音も悪くておかしい文法とかも使ったんですけど、まあ、少しずつしゃ,しゃってみたらね、まあ、少しずつ正しくなりましたっていうかだから皆さんもまずはたくさん聞いて 環境を作るのですとにかく環境を作ることそれもいろんな方法がありますけどねなんか日本語を勉強してる人と会いたいなら HelloTalk ーーとか Walky っていうアプリとかもありますし Discord っていうアプリであのサーバーとかもありますのでそちらに入って喋ってみたりとかしたらなんとかなると思います。あと 今からもうアニメ見たことがないどんなアニメを見ればいいかっていう人もいるかもしれないんですけどそちらは Google で初心者のためにいいアニメと検索したら出てくると思いますから私は特別に動画は作らないと思っていますただその私にとって短いアニメよりは長いアニメ見た方がもっといいと思ってるなぜなら 長長いいアニメ見るとくく日本語を聞くんじゃないですかだからいいんじゃないかなと思います私もずっと、まあ、長いアニメ見てたし、まあ、初めて見たのはナルトだからそうねナルトも,もう750ぐらいありますのでそうだからナルトとかワンピースとかブラック・クローバーとか僕のヒーロー・アカデミアとかハイキューとかいろいろありますねはいあと、まあ、アニメが好きじゃないという人がいれば、まあ、ドラマとか見たり しかもあ歌も聴くことできますね。でも歌に関してはね、大体いいリズムと合わせて作っているので、日常会話にはあんまり役に立たないっていうか、役に立つとしても5位ぐらいですから、うーん、でもね、あのおすすめの歌とあります。ハニーワークスの歌はとてもいいです。なぜなら、ハニーワークスの歌ほぼは何だろう。 物語その二人の話を歌で説明している感じですから歌詞は普通に日常会話でも使える歌詞が多くていいと思います聞いてみてください「ハニーワックスの男の目的は何?」とか「ん可愛くてごめんね」とか。 ありますね YouTube って探したらあのチャンネル出てきますので見てみてくださいあとはねこれ秘密技っていうか自分が何かの何かの言語を上手にペラペラに喋れる方法はねこれは何だろう自分の声を聞くことが大事ですね私とてもおすすめです自分の声を聞くとどんなところが変なのかを分かりますね なんか普通に喋っていると誰かが教えても「あそうですか?」っていうのあんまり気付かない時が多いでも録音しておくとその録音をまたあの何回も何回も聞けるしそのものが残るっていうかその録音があるのでまた聞ける聞けるからもう変なところ自分でまた聞けるから直せるだからもう自分の声なんか録音して「あちょっとちょっとな 自分の声、気持ち悪いなと思うかもしれないけどでなんか慣れますからやってください <laughs> 私も前はねもう気持ち悪いっていうかちょっと変な感じがしましたもう今はもう慣れましたから大丈夫ですけどはいだからあのまとめるとたくさん聞いてたくさん練習すること一番強い武器は日本語をそのまま好きになることですだから皆さん 日本語上手くなりたいんでしょ日本人に好きになってください <laughs>。えーってなるかもしれないけど、まあ、日本語ちあの好きな日本人がいればもうその人の話ずっと聞くんじゃないですか。たくさん聞きますっていうことはもう解決できるし、まあ、好きだから自分も頑張りたいっていう気持ちができるし、まあ、一石二鳥ですね。 はいだから皆さん好きな人を見つけてくださいあのアイドルでもいいので役者でもいいのでそうとにかく見つけてください <laughs> あの本当に冗談抜きで言ってますけどね冗談と見えるかもしれないけど冗談ではないですはいじゃあ皆さんこれからは新しいキャラクターと新しいことを全部頑張りますので 皆さんも応援よろししくお願いします皆さんが応援してくれるからこそ私が頑張ることができるのですだから、まあ、これからも、まあ、2024年からも応援よろしくお願いしますそれじゃまた次の動画でお会いしましょうバイバーイ